中を僕は歩いているのに、なぜこんなに寂しいの。みんなどこに向かって歩いていくの。僕は一人果てなどありゃしない。誰か僕を呼んでほしい。そっと優しく呼んでほしい。季節は移り、何か始まるふりをしてまた通り過ぎてゆくだけ。誰か僕と同じ風に吹かれているなら話しかけてほしい。僕があなたを包んであげる。そっと優しく包んであげる。僕があなたを包んであげる。そっと優しく包んではい、ありがとうございます。同じくかぐや姫で前も同じ MC したことありますけど、突然さよならってこれはですね、大学の時に後輩で付き合い始めた彼女がいて、で僕が北海道に3週間ゼミの合宿で旅行してて、帰ってきたら別れの手紙が来てて、で男の人は信用できなくなって、もう誰とも付き合いたくないですとか、そういう手紙が書いてあって、と思って、であの頃はまだどういうことしたんですか何にもしてないんですでそれでこの歌にすごく慰めがあって何回も歌ってた思い出があって、この歌を歌うとその時の彼女を思い出すんですけど、そういう曲で「突然さよなら」という曲です。これ4番が一応上がるんで喉の調子がいい時は歌えるけど、声が出るけど今日はどうかちょっと分かんないですけど、やってみますね。どこまで行くのだろう、壊れた僕の心、誰かにすがりつきたいんだ。
さ